遅れのないようにご注意ください。16番乗り場対象時駅まもなく発車をいたします。16番乗り場対象時駅まもなく発車します。お乗り遅れないようご注意ください。ドア閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。
車ありがとうございました。終点王子です。この電車、回送列車です。ご乗車できます。